はい、どうも、カレーンでございます。本日はですね、金曜日ということで、こちらのヤンジャンの49号についてね、話したいと思います。そして、今週号もね、まあ、平日金曜日最後とはなりますが、まあ、祝日ではありますが、全然関係なくね、今週号のベスト3の方も発表させていただきます。はい、まずはですね、今週号の第3位はですね、元ヤンでございます。一周休載があってね、2週間ぶりの掲載ということになりましたが、まあ、その前の話はね、ちょっとね、うわ、どういうことやこれはってなんか一瞬ね、考えさせられたところでね、一周空いてしまったので、僕もね、ずっとムツムツしてたっていうか、何なんだろうな、ずっと考えてたんですけども、まあ、今週はね、ちょっとだけ、そこの話が出てきたんですが、まあ、それがちょっとね、あまりにも予想外すぎましたね、これはね。だからそれ分かったとしても、だから何なんかなっていうところもちょっとまだまだ見えてこないって部分がね、ちょっとどんどん紐解いていくって感じが僕もね、今後ずっと面白くなっていくんじゃないかなと思ってね、わからんな、なんかね、喧嘩模様とかね、逆に庄司が今後どうするんかっていうところもまだまだ見えてないしね、まあそこもちょっとね、考えるだけでも面白いと思いますしね、まあ全然見えてない分、まだまだ可能性がいろいろ広がっていくっていうところでね、もしかしたら全然予想外のことになるかもしれないし、まあ、また地元に戻る可能性もないかもしれないしね、まあいろいろそう未来を想像するのもね、めちゃくちゃ今までの段階では面白いかもしれないですね。あくまで今回のテーマというかタイトルに沿ったような話がやっぱりちょっとね、衝撃だったってことでね、まあ結局まあ意図は全く全然わかんないんですけども、まあそれが来週以降に出てくるかなと思ってね、まあそれもそれでね面白いかとも思いますし、庄司の今後の、行動もね、言動っていけばいいんかな、まあそういった部分もね、どうなってくるかっても楽しみの部分も多いと思いますしね、まあまだシリーズはどうなっていくのか全くわからないっていうところがね、もしかしたら今の元ヤンのちょっとね面白いところだと思いますんで、まあ今週号第3位はまあ一周明けてちょっとね、気になってた部分がちょっと徐々に解き明かされていく予兆が見えたということでね、第3位はですね、元ヤンにさせていただきました。はい、そして今週号のね、ヤンジャンの49号の第2位はですね、ケツザキ様のアゲルでございます。まあこれはね、ちょっとね、終始見るとやっぱりスポコン要素っても当たり前のようにあったんですが、まあまあ別にね、それもそれであって、なんか意外にも最後の方にも恋愛模様とかもありましたし、なんか今後左右するような出来事もあったということでね、まあ終始見ればね、盛りだくさんっていうところじゃないですかね。結局ね、この1話の話を通してみると、やっぱりまあスポと結果とか、あるいは恋愛模様とか、そして将来のこととか、まあ今後につながっていくところが、うん、結局ね、どうなっていくのかっていうのを今週1話でまとめてたとは思うんですよね、見た感じではね。その部分全部がまあ大事だと思いますしね、まあそこら辺を、やっぱ視聴者が考える、読者が考えるってところがね、僕的にはね、ちょっと面白い要素だったと思いますしね、まあそこら辺のどの部分もね、もしかしたら恋愛にしか興味がなったとしても、まあ今週後だけでもね、ちょっとね、恋愛模様も描かれていますし、まあスポーツの方もね、描かれてますからね、まあそう考えるとね、ちょっと今週後はね、終始盛りだくさんだったってところが、ね、やっぱりね、まあ見だめないかなと思いますね。まあ僕的にはね、ちょっと競技の方の予想の方が難しいかなと思ってね、まあ恋愛よりも、どういう結果になるんかなっていうところがね、全く予想が難しいかなと思って、まあそれが今週後ね、結構予兆が出てきたってことでね、どうで見返すんかな、見返す姿も見たいとは思いますし、まあもちろんね、絶対恋愛要素っていうのも欠かせない部分だとは思いますしね、まあこの部分でまさか恋愛を入れた放り込んでくるんかなっていう、ちょっと意外性もあったかなということでね、まあさっきも言ったんですが、やっぱりね、今回も終始、恋愛もスポーツも、そして未来のこと、将来のこともね、描かれていたということでね、まあそう考えるとね、ちょっとね、やっぱり完成度が高かったかなという印象が強かったということでね、まあ今週号の第2位はですね、ケツザキさんは投げるでございます。はい、そして今週号の第1位はですね、フルドラムでございます。まあ今週号を見ると、先週の段階ではやっぱり僕もね、こういう風な形で予想はしてたんですよね。まあ予想した段階読んではいるんですけども、まあやっぱり予想を上回る熱量というのがね、もちろん日野くん側もそうだし、相手側の蒲田のチームとか高校も、やっぱりそれ以上の熱量が伝わってきたということで、まあこれはシンプルではあるんですけど、まあそういう漫画ではあるんですかね、フルドラムはね。前の確かにね、ガツガツラグビーの試合やってた方が、面白かったかもしれないですし、まあそういう戦術とかもね、見れるのもね、やっぱりラグビーの勉強もなりますしね、そういった部分の方が、まあもちろん面白いのは
当たり前なんですけど、まあそういった部分以外でもやっぱりチームとしての、ね、結束力みたいなのが、まあ相手チームではあるんですが、そういうのが見られたっていうところはやっぱりスポーツコン要素では欠かせない部分だと思いますしね。よくよく考えたらこれがまだまだ1回戦というか序盤に過ぎないっていうところですから、大会でいうとね、これだけでもね、ここまでもうラストプレーとか言ってますけど、もうこんな満身創痍の状態でね、試合を、終えなければいけないっていうのが本当にね、過酷なスポーツだっていうのはね、まあ、通して伝わってくるところだと思いますしね、まあ、それが今最後、まあ、来週以降がラストってなるっていうところでね、もちろんその、結果も気になるところではありますが、まあ、やっぱりね、こういった風に見られると、まあ、敵も敵でね、やっぱり叩いたくなるっていうのはね、今週後もね、全然伝わってくることだと思いますし、ラグビーとはいえ、他のスポーツとは変わらずに、こういう風に熱量が伝わってくるっていうのが、もしかしたらこんだけね、別に試合模様が見られなくても伝わるっていうところがね、やっぱすごいんじゃないかと思いましてね、まあ、今週後ね、シンプルにもう熱量がね、ストレートにまあ、めちゃくちゃ伝わってきたということで、第1位はですね、フルドラムということにさせていただきました。そして、ちょっとね、僕的には、まあそんなに話すまでもなかったかなって一瞬思ったんですけど、まあやっぱりでもね、一大事ということでね、ちょっと僕の方からもね、やんちゃん購読者として話させていただくんですが、なんとね、ゴールデンカムイが、まあ今週号はあった、掲載されてたんですけども、来週以降から、なんとですね、これはもう驚きですが、なんと3週連続救済でございます。3週連続ってのはね、僕もね、聞いたことはございません。いやー、嘘だろうと思ったんですけどね、まあ3週連続では次ね、11月30日が掲載です。だからもうほぼ1ヶ月丸々救済ということでね、まあ3週間でだいぶ長いです。僕もね、めちゃくちゃ好きなだけに、これはね、ショッキングなニュースとしか言えないでしょうね。まあそれはもう仕方ないことではあるんですけども、やっぱでもね、やっぱ本音を言うとね、めちゃくちゃ好きなだけに救済は辛いということはね、僕的にも本音は言いたかったということでね、まあ一応ね、ご報告という形で僕の方からね、皆さんにも紹介したんですけども、まあやっぱりね、もう本作がね、もう確信に迫っててめちゃくちゃいいとこってだけに、なおさら救済が辛いということはね、もう周知の事実だとは思いますからね。キングダムも今週も救済でしたが、キングダムの影響でヤンジャンがね、発行部数がやっぱりちょっと落ちてる可能性もありますしね、まあそれは本当にわからないことではないんですけども、まあ来週後からまあキングダムも戻ってはきますけど、その代わりゴールデンカムイが救済ということで、まあ別にね、ゴールデンカムイだけに成り立ってるわけではないんでね、ヤンジャンもね、もちろん今週のキングダムがないからといってね、ヤンジャンがそこはね、めちゃくちゃ劣るってわけではないんでね、まあでかいのはでかいですよね、救済するのはでかいですけど、それは分かりきてるところではありますが、まあ看板漫画が救済しているとはいえ、雑誌の質がめちゃくちゃ落ちるわけではないというのが僕が本当に一番言いたいことなんでね、来週から3週連続で、ゴールデンカムイが救済ということでね、それはもうね、真摯に受け止めて、他の漫画だけでももちろん楽しめるのは当たり前なので、それはもう他の雑誌も間違いないということでね、まあゴールデンカムイが救済なのはまあめちゃくちゃ残念ではありますが、まああのね、ベスト3の方は僕もね、ずっと継続して続けていきますので、まあ今週もキングダムはなかったんですが、ベスト3もやりましたので、まあ今後もね、救済作品とかはもう関係なくね、ベスト3の方までどんどんやっていきたいかなと思います。はい、本日もご視聴誠にありがとうございました。チャンネル登録と Twitter のフォローもどうぞよろしくお願いいたします。それではバーイ。